の件はどうなっておる？邪魔な奴が来たんでやっちまうってな。役立たず。根治のことを聞いている。もうすぐだ。いい案を思いついた。そろそろ限界だ。早くかけらを手に入れないと危ないぞ。あの女、俺を舐めてるのか。見えるんじゃねえ。お前らのせいだぞ。行くぞ。とりあえず寝るか。さっさと一緒に探そうぜ。誰なの？を倒してくれてありがとう。瑞希が探している根治のかけらをついに手に入れた。シンク組？瑞希？鈍感だな。まだ気づいてないの？気をつけろ、妙だぞ。俺が誰かよく見ろよ。よろず三九郎、この前の借りは必ず返す。相変わらず弱えな。根治はいただくぜ。あなたたち、この娘のことをお忘れでは？おい、誰だ？自己紹介がまだでしたね。はじめまして。私は黒河内有名人。この娘の命は預かっている。返してほしければ根治を持ち去らぬように。卑怯な！あなたの要求には応じます。だからリムルルは返して。賢明な判断です。
サンクローさん、さっさと起きて仕事をしてください。今やっとるわ、いちいち指図するんじゃねえ。仕事は済んだので彼女は返しましょう。